はい、ありがとうございます。コンビニ経営非常に軌道に乗りつつある。これは何？いらっしゃいませ。あ、時間早い早い。これめっちゃ早いですね。5分ずつ行ってる。高速モード、うんうん、いやでも時間が早く過ぎてるだけで売り上げ全然上がってないな、うんうん、まあ普通でいいか。そんなに変わんないですね。よし、交番はなんとかだった。これで警備は OK。 人気がひどいな。なんでこんな人気ないの2号店。2号店なんでこんな人気ないんやろ。店員の問題かな。ちょっとその辺テコ入れしていきますか。なんでこんな人気ないのよ。いらっしゃいませ。噴水浴、ちょっと子供の目にも優しいようなものを。いらっしゃいませ。ありがとうございました。なんかしらその人気に影響するようなものなんなんやろう。可能性としてはそういう噴水とかそういうちょっとこう目に優しいようなものを置いてっていうことはあり得ると思うんですけどね。ありがとうございました。チャンス。自販機これ誰も買うとらへんから売却って。噴水を。雰囲気重視の店で。噴水とベンチを。こんな感じで、これでここで休めるよと、アットホームな店よということをアピールしましょうか。上がんねー。違うのかな。3号店とかもめっちゃ人気あんのにな。あ、いや人気上がってないけど接客レベルがめちゃくちゃ上がった。99になってるわ。やっぱり影響あんねや。わかったわかった。わかりやす。ここもじゃあそれやりますか。やばいやばいやばい。やばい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 。あかんあかんあかん。ちょっと店員店員。店員が。あかん。あかん。ちょっと。あかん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 。うせろ。めっちゃ怒っとるめっちゃ怒っとる。レジに店員が行けへん。ちょっと。あかん、あかんで、やばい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 、うせやん、やめてやめてやめて、あかんかん、めっちゃ怒ってある、怒ってあるわ、これはあかんわ、あ、これはあかんわ、ちょっと店員が、レジ行けへん、レジ行けへん、うわ、ちょっと、ちょっと、はぁ、嘘でしょ、嘘でしょ。店員レジ行けへん事件起きた。うわーマジか。いたたたた、あいたたたた。あいたー。3回目のチャレンジ。いやちょっと待ってちょっと待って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 戻ろ。ちょっと待ってください。もう一回、火事直後からやり直しましょうよ。火事直後から。火事直から。まさかの大混雑で店員がレジに行けないという、とんでもないミスですな。そうか、そういうことがあるか。わかったわかった。わかったわかった。いや、ちょっと待ってくださいね。ちょっと待ってください。
やり直すのは面白くないな、やっぱり。やっぱりやり直すっていうのはダメですね。ちょっとセーブだけしていきます、お店のレイアウト。セーブだけして、でやっぱあくまでも新規参入でいきたいと思います。やり直せるならこんな楽なことはないですから。やり直せないから面白いんですから。ちょっとレイアウト、あ、旧レイアウトやんかこれ。そうか、ちょっと待ってくださいね。じゃあ別にいいか。これは記憶してますもんね。一応ちょっとじゃあ、ちょっと、新レイアウトに変えてから、変えた後に、こうしてましたよね。で、これを壁につけて、で、確か噴水を置いてたと思う。完璧なレイアウトだと思いますよこれ。で、冷食が足りないんですね。冷食を置いて、噴水を叩き込む。なんかもう一個置けるぞ。何やったっけ、何が足りひんのやったっけ。ここ本雑誌か。よし、これでセーブしましょう。ノウハウはこの2回の倒産で僕ノウハウはかなり得ましたから、はい、もう次見といてください。次倒産したらもう僕は、もう僕ですわ。もうそれはもう僕やから。もう倒産させへんで。よし、こっちもちょっと完璧スタイルを。というか、先ほどのやつはもうミスですからね。ミスだということが発覚しましたので、ちょっと気をつけないとダメということで、まずは休憩室は外やね。ここの場合は。小型店は休憩室外で、噴水を置いて雰囲気を強引に高める作戦でしたよね。これでいいか。で、自販機を一つ置いときゃ対応できるんですよ。これでね。まあ、タバコを置けりゃ一番いいということで。で、必要なものを、何かしら増やすと。違うな、ちょっと増やすよりも、レジ前が混雑しすぎてやばかったことを考えると、こういう形で、逃がした方がいいですね、多分。パン持ってきて、ちょっとこう逃がすスタイル。店員が動きやすく、レジに行きやすいスタイルを取っておかないと、後で地獄見るから、こうや、これや、レジ前をバッツリ広く取って、こうやね、これやね。で、あとは、この状態でちょっと、あと足りないものは話聞きながら行くって形でいきますね。ということで保存します。これ結構いい店じゃないか？ジガジさんですけど、これ結構いい店でしょ？よし。では、新規参入行きたいと思います。すいませんね。長々と動画見ていただいてるのに、すでに2回倒産させてしまって。でも何も知らずにちょっとやってますんで。よし。では、リセットさせていただいて、新規、
新規開店いたしましょうか。今までは夢やったんです。今までは長い夢を見ていました。ただ夢の中でも僕は勉強していましたよ。レイアウトについては勉強していましたよ。ここからですよ。夢から覚めたら1億円の宝くじが当たってたという体で行かせてもらっていいですか。コンビニ経営難しいね。名前は懲りずにヘブンいい気分で。やっぱもうヘブンいい気分言うてますからね。言うてて店がやっぱヘブンに行っちゃってるっていうね現状なんで、それはちょっと気をつけないとね。店自身がちょっとこう天国に召されるという、そういうこともあるっていうね。よし、難易度星1やで。いやまあ正直今のいけたわ。今のいけましたわ、はっきり言って。クリアできたと思う。まずは、僕のいつものやり方で、内装読み込み。安く2店舗建てて、で3店舗目を実質的な本店として扱うと。酒は販売できるようになってから切り替える。え？あ、これか。当たり前でしょ。店長候補はやりそうな人。やりそうやね、この人。こいつもまあまあまっすぐやな。やりそうやな。よし、 OK。 はい、そしてすぐさま1分しか経ってない状態で2号店をオープンさせる。お、はい、もう同じパターンでですね、内装を読み込み。もう分かったから、いろいろ分かったから。で、お酒を量に変えて、やりそうやな、やりそうやな、これ。よし、さあすぐさま回転。もうライバル店蹴散らすで。この辺も証券としてはありですよね。安いし割とライバル店が近いとは言うものの、あ、でもやっぱこっちかな。この辺すごい下がってるから、あえてずらすか。角じゃなくてあえてずらす。そして店舗代を節約する作戦。ここは全部行きます。4号店も行ったのかな。銀行からどうせ借りるから、行ける時に行ったのかな。ええ店やんか。ええ店っすわ。いたいた。この人店長っぽいのよね。この人もいいね。あれ。この人もめちゃくちゃ良さそうなんですよね。鈴木恵美さん。よし。もう1店舗行きましょう。4号店。もう金に物を言わせて。この辺めっちゃええな。うわ、ここら辺、交番あるな、これ。
4番あるから美味しいですよね。高い高いな、ここ。いやでもここはさ、もうほんまに初月から売り上げ見込めそうなんで、交番の近く、ここにするか。ちょっと道離れてるけどいいかな。角の方がいいけどな。ここか、ここ、方法としてはここでもいいな。こっちにします。ここします。オーシャンビューを歌いましょう。ということで全額投資、残り500枚になってますけど、銀行金借りるからね、引っ張るからという理由で。さ、こんな大胆な経営者いますか。1億の使い方は大胆すぎるでしょ。なんかヘボいやつしか残ってないな。スパワダ君、アイちゃん、なんか変なやつしか残ってないな。これ、これでいくか。よし、まずは OK ですね。回転します。そして即銀行に借り入れのお願いをしておきましょう。全部融資が通れば合計6000万。よし。そして宣伝はダイレクトメールと新聞、誘致、交番誘致、交番誘致して、まずはセキュリティレベルを高める。高いな、ここ。ここは大学が来る予定なんで、この横の土地を開けておきたいんです。大学が来る予定やから。絶妙に、ここでいいか。ちょっと遠いか。ありがとうございました。よし、あとはもうランニングコストを耐えて、店員の成長を待ちましょう。接客レベル低いなぁ。分数置いてもこの程度か。警備とか低いっすね。まあ多分店員の成長によってこれは上がってくると思うんですけどね。あとはまあ警備に関しては警察が立てばある程度は。怒ってるなぁ、いきなり 怒られてるけど。接客レベルが低すぎるんやな多分。でも売り上げは見てください、全然違う。一回目のあれとは。ほら。うわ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 、3号店。やばいやばい。初日ですよ、これ。めっちゃ怒られてるけど、めちゃくちゃキレられてるけど。何をふざけるのやっとんねんな。やっぱ基本レジですか。薬品、インスタント、タバコ。必要品。いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとうございます。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。さあ、人気が落ちてきてるよ。広告の効果が、売上レベルがまずそこそこあれば多分この星が一つ上がるんで、それでなんとかなるでしょう。やっぱ掃除に時間かかっとるな。店員レベルが低い。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ、いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。汚な、汚な、この店。ありがとうございました。開いた、これ。いら
ちょっと前半は仕方ないわ、過労死寸前まで働かせよう。ヘブンいい気分、ブラック企業認定されるかもしれないですけど、もうしょうがないです、これは。ありがとうございました。誘致が成功するかどうかもポイントになってきますね。最初の誘致を結構こう爆地で、さっき大学うまくいったから結構軌道に乗りましたけど、あれもしうまくいってんかったらかなりやばかったな、正直。あれ爆地ではありますよね。売れてるやん、めっちゃいい感じで売れてるやんこれ、まあでもすれ違いの感じとかも悪くないし、店としてはほぼ完成の域じゃないですかこれ、売り上げきっちり叩き出してますしね。頑張って頑張って、補充が間に合ってね、補充。なんだこれ、何なんだこれ、何や、何今の、今のなんすか、なんか見つけた、何今の。報告設定日記かな、すげえ、すごい日記。さっき何があったんやろ。何か珍品的なものを見つけたってことかな。これや。温かい飲料。フルタブがどこにもない。そうそうそう。珍品っていうのがあった。記憶がありましたわ。なんか自分で補充すると見つかるんですよね。多分特に影響はないはず。なんか変な刺身とか、なんかそんなの記憶がある。珍品コレクションみたいな。どうでもいいかな、もう。このオーナー自らが補充しなあかんなんてダメですから、もう。最初はね、最初はやらなあかんすけど、途中からはちょっとね、頑張ってもらわないと。清掃レベル低いなぁ。店切ったね。怒られてた店ってどこやったっけ？ふざけるな、ふざけるな、言われてた。あー、やばいやばいやばい。レジが、レジが、場所は正解やったみたいですね。4号店がちょっといまいちですけど、セキュリティね、3000部万引き、交番だった、交番だった、よしよし、借り入れたよ。交番誘致を、もっと誘致を積極的に進めていきたいと思います。では、交番立ってないとこもあるでしょう、多分。まだこれは確定しないな。よし。よし、行こう。起爆剤。大学行きましょう。この起爆剤行こう。ドスン。3000もあるからね。この辺にも店舗作るか。5号店。人はいそうですからね、この辺。証券近くやから、人はいそうやから、安く出せるなら、そうっすね、これ出すか。うわ、大型店いけんねや。いや、ここはちょっとこじんまりと。コンパクトスタイルで。客はおると踏んでますから。ここは客は何もせずともおると踏んでるんで。なんか変なやつがおらへんな。マジで変なやつがおらへん。大丈夫かなこの人、こいつもいまいちっぽいな。マジで変なやつしかおらへんな。
大五郎さん行くか。体力バカ。はい、回転。ここはまあまあ人いてくれると思うから。さあ、大学誘致がうまくいくかですね。ありがとうございます。いらっしゃいませ。それが第一の博打です。ただ2000万あるんで、何回かチャレンジはできます。5号店の近くにも、警察か。警察は立てとかないとまずいですよね。警備レベルが。テレビ CM。すげえなー。金持ってんなー。3号店がいい感じに成長してきてます。接客レベルがもう91。全店舗クローズ目指すところなんですけど、とりあえず店員の成長を促すっていう意味でも、店舗開けとくのは悪いことじゃないと思うんですよね。最終その成長しきった、どいつが成長してくるか知らないですけど、成長しきったやつを、熟練のやつを叩き込んで大型店を回転させて、一気にっていうのが理想と思ってます。倒産しないように頑張るよ。ちょっとお金使いすぎないように、1000万ぐらいのゆとりは持っておきたいと思います。じゃないと、また、不用意な倒産が怖いんで、1000万以下にはなるべくならないように、ちょっと調整していきたいと思います。1000万台になったらもうお金は使わないぐらいの勢いで。もし大学誘致失敗したらもう一回やります。それで終わりぐらい。交番、交番立った。よしよしよし。どこに立った？警備レベルがドンと上がってるところがあるはず。2号店か。本店周り立ってないな。まだか。まだ誘致中。誘致しますか。さあどうなんすかね。インスタントが欲しがっとるな。タバコはやっぱみんな欲しがってますよね。タバコの許可取るか。タバコはあってもいいと思う。確かに。大学がもし通ったらタバコの許可取ろうかな。ありがとうございました。大学が通ったらでかい店建ててもいいぐらいですけどね。建て替えて中型店にしてもいいぐらいやけど。よし、ナイス。いいね、いいね、いいね。警備レベルはかなり上がってきたよ。許可取りますわ。タバコの許可取って、タバコ置きますわ。これで、より来客を目指そう。よし、いい感じ。いらっしゃいませ。だいぶ店内の清掃も行き渡ってきましたね。清掃レベルが上がってきてますね。こういうのが多分人気の底上げに関わってくるんやと思うんですけどね。人気超低迷してますけど。よし、
光線も飛ばす。売り上げ的には問題ないはずですからね、飛ばしても。あ、疲れた。いらっしゃいませ。頑張れ、みんな頑張ってくれ、耐えろよ。ありがとうございました。店内汚い、店内汚い。ランク上がらず、398万の赤字。さあ、今月ぐらいでクロスに持っていけるかなというふうに思っております。うん、大学次第、うん。いらっしゃいませ。もう大学ミスったら誘致する金はないぜ。この辺やってみましょうか。安いからね、土地が。よし、もうこれ以上は、これ以上はお金使いません。交番ぐらいかな、やるとしたら。あとはちょっと様子見ます。いらっしゃいませ。広告と交番以外はもう使わん。ありがとうございました。ここからはちょっと様子見ましょう。1000万どっかでもらえるはずなんで、それもらったらまたちょっと誘致するか、6号店出すか考えたいと思います。めっちゃキレられてた店、どこやったっけ。よしよしよし、2号店やっぱタバコの影響でかいかな。6万円まで伸びてる、うん、いや売り上げ悪いわ。いらっしゃいませ。ありがとうございました。うん、いらっしゃいません。ちょっと宣伝ができてないから多分売り上げが悪いんですよ。ありがとうございました。よし、新聞入ったよ。いらっしゃいません。新聞ダイレクトメール当選が来ますんで。ありがとうございました。よし、来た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 。光線も飛ばそうぜ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。いいですね、いいですね。さあ、10万超えろ、10万超えろ。もう1店舗ぐらい10万。4号店がしょぼいな。4号店。あー、いかへんかな。4号店が。あ、客はいる、客はいる。8万円。ちょっと4号店は赤字やな。人気の落ち方が尋常やないな。店としてランクアップはするんじゃないですかね。3号店は清掃100、警備100、接客100やから。この辺やれたらもうちょっとマシになるんちゃうかな、うん、ちなみに前回の挑戦では1年目の時にちょうど 1ヶ月単位でプラスには持っていけたんで、その後は結局黒字で倒産しましたからね。黒字倒産やっちゃったんで、それだけは気をつけていきたいと思います。うん、お疲れた。いらっしゃいませ。このゲームやってたらあっという間に30分経ちますね。すいません、中途半端なところですけど、ちょっとじゃあ移動しましょうか。はい、移動します。